いいだろ、洒落てんだろ。飾りだからいいんだよ。今ほら、この絵は、ちょっとした話題だから。いや、俺も買っちゃおう、と思って。ああ。250億円落札金額。今世紀最大の落札額とか言って。誰が落としたんだかわかんないけど。あ、そうそう、アンディ・ウォーホール。あ、これはピーコーだよ、当然。うん。本物なんか買えるわけねえだろ、250億円なんか払えるわけねえべや。ぶっちゃけ言ってやろうか。これ、いくらで買ったか。これな。俺は、ネットで買ってないの。36,800 円で売ってたの、これ。額付きで。それを、そこ行ったの。行ったらそこの店員が、俺のこと知ってたの。佐野さんですよねって言われて。え？そしたら、もう、切りよく3万5千でいいですって。で、後で僕が届けに行きますって。言っちゃった。えん。だから、にわかがな、みんないつも言うんだよ。トラックの免許ってか、免許ねえってホタちゃん、もう俺。飲酒でパクられてんだから。いいんだよ、夫人。だから35万とかまた、某が、なんか匂わすからよ。またみんなアンチがよ、本当に35万かよ、とかさ、始まっちゃってんだから。もう バイクの、コタちゃんね、俺が免許持ってた時は、俺が取った年代は、8トンまでの、中型まではついてきてたよ。今で言うとこの。うん。だったな。今も？まあな、免許はな、取って損はねえけどさ、でも免許取っちゃうとさ、もうどっか行きたくなっちゃってなっちゃってしょうがねえんだよ、めん。おい、ひろくん、こんばんは。ああ、デコトラの牽引ヘッドに乗ってんだ、スミレんとこは。公安ばっかり言ってんだろ、ヘッドに乗ってるってことは。そうだろ。じゃねえかな。そしたら酒の量が減ってよさげ。そうだよ、明日よ、俺教習所だからよ、今日もうこの辺で酒やめとくわ、みたいな。8トン限定中型免許普通括弧って、平成事件年以前に免許取った人、そうだ、俺でそうだよ。首振りのバックは相当難しい。あれ逆に切っていかねえとミラーで見れねえから、あれ一回わざと振るんだよ。じゃねえと見えねえから、ケツの感覚が。でも今さ、公安関係の仕事、
ヘッドの仕事、とにかく海外からのコンテナが激減してるから、うん、結構渋いみたいよ。うん、俺が入ってた会にもヘッドの飾りやってる人いたけどね。うん。あ、そうそう、更新するとハットまでっていう免許になるんだよ。俺ずっとゴールドゴールドでずっと来てたけど、ある時からなんか表示がハットまでどうのこうの限定ってなってたよ。え、俺ハットまで乗れるんだ。っていうか、ハットンまでって書いてあるのに、俺はハットン車を見たことがない。ある？あんのかね？ゾロ、チャチャ、ありがとう。ハットン車を見たことがないっていうか、そんなの売ってんのかな？まあ、わかんない。特殊なのかね？ねえよな。いや、もう、俺は、うん。ちょっと、あ、今の、じゃあ今免許取って、中型免許取れば4トンなんだよ。俺らの時代は8トンまでっていう免許になってんだよ。オートマじゃない。あのさ、ミッションだよ、もう。俺らの時は、もうほぼ、ミッション。うん。オートマ免許は、まあ、ギリ出始めたくらいかな。で、いや、でもないな。ほぼない。あ、ロングワイドか。またあれよ、直屋よ。4トンのロングワイドなんて一番乗りにくいし、一番使いにくいぜ。パレットの幅合わねえしよ。ウィングとか。年取ったらミッション厳しそう？んなことねえよ。おいちゃんうまいんだで。うん。ミッションの種類がマニュアルかオートマなんじゃないの？いや、それだから言ってんじゃんかい。マニュアルミッションかオートマかって、どっちの免許取ったんですか？ミッションだっつってんだよ。自動運転ってこれから普及すんのかな。それはあれじゃない、それこそあれがもっともっと普及すればじゃない、なんだっけ、あれ、こんなのチップじゃねえ、なんだっけ、トヨタじゃねえ、トヨタなんかよりもっと世界の方がもっと進んでんだよ実は。あれなんだっけ、今日本に入ってきてねえだろほとんど、半導体、半導体がバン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 入ってきて、名古屋さん、俺の GTR は、2足逃げて、ハンクラッチパコパコって言ってたら、左足がつります。はい。それはやりたくない。うん。だから、渋滞はまったら、前の車がしばらく、前、行ってくれてっから、つなぐ。うん。34。じゃあ昔のミッションだよね。俺はツインプレートだぜ。ああ。今ミッションを運転して、人の話になんかならないよ。うん。いや、
純正のミッションなんて言ったら演出なんかしねえって。そういうクラッチの構造にしてあるから。バカチョンカメラっていう言い方はおかしいけど、誰が乗ったって演出なんかしねえって。うん、わざと滑らすようにしてつなぐんだから。あのもうクラッチの構造がそういう風になってるから。そもそも筆記って、うん、それはバリバリ。それでフライホイールも軽いやつになってるし、なんだろう、ある程度回転数上げてから繋がないとダメだしな。うん、あと繋がる位置がもうすっごい短いから、この野郎誰だ車の話出したの。遊びはほとんどない。うん。運転してよかった車はプリウス。そりゃ完成度が高いからあれだけ売れたんだろう。うん。車の話を出したのはなたか、あにゃら。あ、でもよ、俺よ、今よ、ちょっとよ、興味あるの、軽自動車なんだけど、あれ、なあ、あ、ホタちゃんか。ハスラー？ああ、あれいいね。ああ、かわいいよな。オートマ？でもよ、ぶっちゃけプリウスは窮屈だぜ。ああ。ああ、ホタちゃんいいよいいよ。いや、ジムニーも、もう悪く高いんだよ、ジムニーは。何げ。あと、フランかな、ジムニー買ったら、もうバカみてえに、パーツが売ってっから、もういじりたい気持ちが うずっちゃうの。わかる？メーカーオプションで、ハスラーだったら我慢できるけど、ジムニーはもうダメダメダメ、もう買ったら。ああ、だからそれやったらもう、だから高くつくんだっつってんの。ダメだっちゅうの、それ。うん。車貧乏になるよ。K で車貧乏になりたくねえだろうよ。ジープのラングラー。ああ、でも今の新しいやつ、ちょっとデザインかっこよくなってんな。なおやな。あれだったら、なんかグリーンっぽい色のやつ、かっこよかったな。なんか、走ってんの見たけど。うん。K も普段乗りを、となら馬鹿にならないですよね。維持費安いし。だからそこがさ、またさ、今度さ、コーヒーよ、政府もよ、K のよ、維持費安いのに目つけちゃってよ、またよ、今度はよ、軽自動車のよ、税率上げようかなんだかって話だろ。もう上がったのあれ。あ、ラングラーがいいねって言ってます。直也、俺と一緒のセンスだよ。いいね。お母ちゃんに言っといて。
うなちゃんも、やっぱよ、グリーンがいいよって。いや、もうその方向じゃないの。自動車代は。言っといてください。ありがとう。エスカレード？エスカレードか。でけえもんな。でもさ、ラングラーはさ、日本の国内で乗っても取り回しとか別に問題ねえけどさ、エスカレードちょっと、若干サイズでかくね？うん。そう。なあなおやな。日本で乗るには。免許のない俺が車の話をしてますけど、一応車に興味あるんだよ。キャディラック？うん。でけえよな。タワーパーキングとか入れねえとことも結構あんじゃねえの？うん。だから、地面のパーキングしか入れれねえんべ。しかも降りるとき隣の車とスレスレみてえなよ。何歳これ俺。いや、自分が、ヒヤリハットしたら、ちょっと考え始めた方がいいかな。それが、年に何回かあったら、あ、俺ちょっと、やべえかもなって。ヒヤリハットって懐かしいよな。あ、田舎の人は一生返納できないだろうな。だってその足が反応じゃなくてな、返納ってことね。だってそれなくなったらさ、だって農家なんかやってるのはおっさんだってよ。なあ、病院行くんじゃにしたってよ。コミュニティバスはあれはいいよ。なあ、もう返納じゃねえよ、取り上げられたんだよ。返納じゃねえよ。そうじゃねえだろ、この野郎。俺いくつだと思ってんだよ。うん。元横浜の不良なので、本当はインパラのオープンが欲しい。やめときなさいよ。やめでや。あんなもん。V8 だろ？なあ。やめなさい。それで、前後にエアーとか入れるんじゃないよ。ね。うん。大黒ふ頭とか言っちゃダメだよ。うん。そりゃ、田舎は車がないと、ね。ハイドロ付きが多いよ。だからやめとけっつってんだよ。ああ。どこ走んだよ。で、リボンのタイヤつけんだろ？やめなさいよ、もう。ねえ。どうしようもねえな。イケイケかよ、ナオヤの嫁は。いいねえ。佐野はいいよな、スーパー近いんでしょ。そうよ。ファミマまで57歩。うん。ハイドルはバッテリーばっか食いますよね。ああ。いや、もうね、環状線首都高のルーレット族、まだ未だにいるみてえだけど、リスキーだよ。うん。
ああ、スミレの彼氏が、じゃあだいぶいじってたんだ。バキバキに。え、スミレ、彼氏ってもしかしてユイが？嘘だからな。嘘だからな、それな。ネタだからな、今俺が言ったのは。もうセルシオっつったらユイがしか思い浮かばねえからよ。ああ。パイセンといえばセルシオだよ。うん。免許ないのにセルシオ乗ってるって言っちゃってさ。残念ながらパイセンじゃねえ。そらそうだよ。知ってるよ。だって、パイセン原付きの免許取り行って2回落ちてるからね。マジで。そうそう。新宿のタワーマンション、8000万のマンション。うん。いや、ホタちゃん、それガチだからね、これ。あ、まあ、組長設定もそうだったけど、うん。いや、組長で、そこの、自分の組を持ってて、そこの上層部の相談役もやってたみたいなこと言うから、もうだってコーヒーセルシア今中古市場でもう10万キロ以上のばっかりだろ。貸してくださいよ、笑ってまあいいけどね。いや、ホタちゃんだって出てきたらガラオケいなくて引き取り手っていうか住むとこもなきゃ強制協会がまた渚荘みたいな、あ、渚寮みたいなとこを紹介するんだろう。まあせいぜい仕事見つけて3ヶ月以内には出なきゃなんねんけど、うん。多分確かああいうところに入るとまあ保護司のところにも月に1回は絶対行かなきゃいけねえし、寮生活中はね。それパイセン我慢できるの？うん、渚寮あれ大田区かなんかであったんだよな、パイセンが行ったところは。生活保護じゃないよ。違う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 、自分で働くんだよ。うん。だから寮費はかからないんだよ。さとしちゃん、あ、さとるちゃんかな。うん。アンダム？いや、いつもと変わんないよ、俺のとこのは。うん。人数はね。確かね、寮費はかからないし、食事も出るんだったらしいよ。うん。で、食の斡旋も積極的にやってくれるみたい。だから、職場を選ばなければ即決定。で、むしろ、そういう刑務所上がりの、なんだろう、更生したいって思ってる人間を積極的に、取りたいっていう町工場とか結構あるんだよ。よくテレビでやってんだろ？元、なんか懲役上がりの、ああ、そう、まあ、そうそうそう。うん。だ、そういうとこは、そういうのを、
撮るわけよ。ああ、あるでしょ、ドキュメンタリーで。塀の中にいた方が幸せかもな。どうかな。でもさ、すみれちゃんさ、一回は出てきた方がいいんじゃないの。で、やっぱ塀の中の方がいいなと思ったら、また行きゃいいんだから。うん。原ちゃんなんか常連なんだから。だってよ、え？原前科何班だっけ、あいつ。あいつ8班ぐらいだよな。俺の方が多いんだぜ、前科で言えば。なのにあいつ刑務所3回行ってっからな。で、今回で4回目だからな。あいつは運が悪いよね。俺より前科少ないのに、行った数は4回だから、今回で。俺は前科10班なのに、行った回数たった1回だけだから。合わねえよ。あんま向こうが会いに来るかもしんねえけどな。ああ。塀の中での楽しみがちびまる子ちゃんの漫画を見ることらしい。ええー、いや、今もう刑務所の中がどうなってるかなんて俺は分かんねえ。うん。どんな時代になってんのかも。うん。まあ、多分、俺が言ってた頃よりは緩くなってると思う。あの、うん、人権問題とか、昔はさ、もう、お前ら犯罪者なんだからみたいな扱いされてたけど、今それやっちゃってないと思うよ。佐野の楽しみだったことは、今日夜、夜飯何作ろうかな、かな。今日の夜飯、親父機嫌いいかな、とか、顔色伺って。あと、飯終わって、シャボー帰った後の卓球クラブと、あと夏は水泳クラブ入れてもらってたし。ああ。川越少年刑務所は、プールがあったから。年に一回水泳大会やってたよ。まあ、運動会は、うん、娯楽。若干無礼講なイメージがあるよね。だから、あれさ、刑務所の運動会って、外からさ、どんな運動会やってんのかを一般の人が見に来てるから、刑務官もあんまり大声張り上げて、何？受刑者を怒ったりしないんだよ。いやいや、親父の推薦がなかったらクラブになんか入れてくんねえよ。うん。ラーミスター、ありがとう。よし。夜食は山で取ってきたタケノコの中華炒めでした。いいね。悪くないね。うん。受刑者の海パンが気になる。おー。普通の海パンだよ。なんか、ボクサーっぽいやつ。俺の時はだよ。今はわかんねえけど。なおや、お茶店ありがとう。
そうか？塀の中の方が幸せそう？いや、そんなことねえと思うよ。うん。前みたいに料理してる？うん、してない。ああ、学校の開番、みたいなやつ。そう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 。なおや、破天荒放送局またやんのかな？やだな、なんか、夕方あたり、うねえよ、とか言って、ただいま、とか言ってすり寄ってきたら。タバコなんか吸えないよ。うん。俺の時はね、最初の頃だけだね、留置所で2本吸えたタバコ。うん。運動の時間にな。いや、覚えてるよ、そんなの。うん、だってそれしか楽しみねえんだもん、一日の中で。早くタバコ吸いてえな。もう今は留置所入ったって吸えねえもんだから、なあ、もうタバコのことなんか考えねえけど。あ、刑務所は無理だよ。うん。拘置所も無理だし。今は留置所も無理だよ、タバコはね。パイセンってタバコ吸うっけ？あいつマルボロかなんか吸ってたんじゃねえの？ん？うん、そんな感じだよ。確か。山口の、あの、3600万円の男？うん。対戦はあのほらトロカフェとタバコだからイメージとしては俺はね、酒ほとんど飲まねえからあれがトラじゃねえ、トロカフェだろ、とろけてるってことだろ。うなさんって一通りニュースとか見ます？うん、そのよく覚えてる。よく覚えてるねって言ったって優雅のこと結構俺見てたもん。うん、ていうかハイボール優雅と俺はリアルで何度も会ってるからね。うん、ニコ生とフワッチとキャスはバンですよね。いや、それは俺知らない。そこまでは知らない。うん。ただ、なんかほら、役ブーツ疑惑が出始めてからは、俺、優雅とは絡んでないよ。嫌だって思って。優雅とホープは戦友？いや、そこは二人は喧嘩してないんじゃない？うん。カルビッシュ、コンテありがとう。どうです？ユイガイガイ。いまだにユイガイガイ。ああ。俺がな、ユイが押しちゃったためにな。
なんかまた戻りそう？出てきて？ちょっとぐらいいいかななんていう甘えた考えで出てくるんだったら、また行くだろうな。うん。なんだってよ、あいつ、大麻だろ？立ち悪いのはしようがねえからな。所持だけだろ？どっか捨てっちゃいいんだからな。パイはね、俺より9個下だから、今、45か。うん。45歳。まあ、誕生日来てんのか来てねえのかわかんないけど。俺が誕生日来て54だから。知らねえ、俺、倍の年なんて別に興味ねえから。